アロハビッグアイランズアイズの時間がやってまいりました。お相手は私ヒロとハワイ島在住ミュージシャントミーさんです。こんにちはトミーさん。はいどうもアロハ。日本はまたまた一層寒くなってきました。風邪ひかないでくださいね皆さんね。そうですね、みんなもう咳してますからね。咳してるでしょ。そんなこと言っちゃうわ、悪いからごめんなさい。今日はですね、これはどっかのアトラクション、リバークルーズですか？これはあのヒルトンワイコラビレッジホテルの中のあの無料の一日中ぐるぐる回ってるあのボートです、船ですよ。これあれですよね、ホテルの中を行き来してるんですよね。ホテルの中もうホテルめちゃでかいんで、オーシャンタワーラ、オーシャンタワー、パレスタワー、ラグーンタワーってタワーが3つあるんでね、歩いたらやっぱ端から端まで20分ぐらいかかるんで、それをもう無料のあの電車とボートがずっとこうぐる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 回ってるんですね。これなんかお金いるんですか？これタダです。あ、ただですね。この時はたまたまほら娘の誕生日でこの前泊まってたんですけども、うちの子なんか暇な時ただ行ってこうボートだけ乗って遊んだりとかもしてても別に何も怒られないですから。あ、これすれ違いですね。結構これすれ違い気を使いませんか？これね、あのモノレールみたいに下にレールがかましてあるんで。あ、そうなんですね。うん、実際あの運転手さんはあんまり何もしなくていいんですよ。あ、そうなんですね。まあディズニーランドみたいなもんですね。そうですね、はい。で、この中にも魚たくさんいるんですよ。あ、そうなんですか。この中にもね、もう体長1メーター50センチぐらいのバラクーダが数匹いたり。しかしこのヒルトンのホテルって本当綺麗ですよね。ねえ、もう本当に半分遊園地みたいな感じでね。うちも子供の誕生会とかなんかあるとまあ泊まっちゃったりするんですけどね。一日中いても飽きませんよね。そうですね、プールも3つありますしね。そして今日もトミーさんの歌なんですけど、この歌は何でしょうか？これはね、僕の大好きなソウルシンガービリー・プレストンの Nothing from Nothing という名曲で、まあピアノプレイヤーなんです、あのピアノプレイヤー&シンガーなんですけどね、ちょっと僕ギター一本で頑張って歌ってみました。 Nothing from nothing, leave nothing, gotta have something if you wanna be with meGotta have something if you wanna be with me. I'm not trying to be your hero, but that zero is too cold for me. I'm not trying to be your minus, cause that minus is too low to see. Nothing from nothing, leave nothing, I'm not nothing, believe in me. Don't you remember I told ya, cause I'm a soldierIn a war of poverty.
よくこのお店って出てくるんですけども、このお店ってどこなんですか？これもね、あのワイコラリゾートじゃなくて、僕らが住んでワイコラビレッジ、ワイコラ村の中にあるラバジャバカフェという、結構あの新鮮なオーガニックのものばっかり扱ってるね、コーヒー屋さんなんですね。でこれね、ハワイアンパンケーキブレックファーストで、もうシロップも手製のココナッツシロップ、はい、でバナナとマカデミアナッツが振りかけてあって、あの皆さん結構こうホイップクリームが乗ったりね、なんかシロップにつけたイチゴがガーンって乗っかったりするのわーなんて言ってるけども、本当のハワイのパンケーキってはこういうもんなんですね。ちなみにここの前っていつもミュージシャンの方がいらっしゃいますよね。ここ毎朝なんかリタイアしたね、結構年配のミュージシャンがね、毎日違う人がねやってるんですよ。これニコニコのハワイアンのおじさん、俺のアロハシャツどうだいいだろうなんてすごい自慢してね、演奏をやめて自慢してくれてましたから。じゃあですね、ぜひですね、ハワイ島に来たらですね、本当のハワイのパンケーキを食べてもらいたいですね。ねえ、本当そうですね。ではですね、今週はパンケーキを見ながらお別れしたいと思います。トミさん、ありがとうございました。どうもどうも、マハロー and アロハ and a we ho shine through the break of day。Thank you.